そのマグネットがピタピタってくっつくはずだよ。ゆっくりやって。そうなるのね。すごい。消していいよ。もう一回消して。つけて。この中全部、こっちの方がいいそこ。これ全部。Epsilon Paul. Epsilon. Epsilon Paul. あ、全部ついた。
かいわねさ。そう。いや、あったかさが出てきた。硬い、ここは。これなんだったっけ？味噌か。味噌。味噌。味噌、水、醤油。みりん。これ味噌、これじゃ何に使うのかな？これはだから野菜につけたりとかしたら味噌と混ぜて食べたらいいんじゃないとか味噌汁に入れたりとか。それそのまま食べていいの？